ジュゴンは、暖かい海に住む哺乳類です。ジュゴンは、世界に広く分布しています。日本では、沖縄だけに住んでいます。ジュゴンは、きれいな海に住む動物です。しかし、沖縄でも、環境破壊が進み、ジュゴンの住む環境が減っています。そんな中、沖縄本島辺野古沖は、ジュゴンにとって良い環境が保たれています。そこには、ジュゴンの餌である海草が育ち、ジュゴンにとって大切な生息地となっています。しかし、この辺野古沿岸部に、米軍の新しい埋め立て計画が進んでいます。この基地ができれば、ジュゴンの餌、海草は破壊され、ジュゴンは死んでいくでしょう。辺野古、大浦湾は生き物の宝庫。ジュゴンの他にも、クマノミ、アジサシ、サンゴなどが暮らす豊かな海です。ジュゴン、そしてこの海を守る運動に協力してください。